っぱら鬼が鬼そうマスコクロニカスプーン忍者に住んだ진짜너무떨려서한마디도못할것같아요안녕하세요타옹입니다今日は아이즈원さんのトークから韓国語を勉強しましょう오늘엄마랑아빠랑언니가언니오늘엄마랑아빠랑언니가언니오늘엄마랑아빠랑언니가언니はい、ナコさんのトークです。오늘엄마랑아빠랑언니가왔어요。と話しました。今日、ママとパパと、姉が来ました。と話しています。그러니까、조금、긴장했습니다。그러니까、조금、긴장했습니다。그러니까、조금、긴장했습니다。그러니까조금긴장됩니다。だから少し緊張します。と話していますね。はい。緊張すること、緊張되다。緊張되다。と話します。この緊張되다を使った例文を見てみましょう。あまりにも緊張して死にそうです。너무긴장돼서죽을것같아요。너무긴장돼서죽을것같아요。試験の前日だから緊張します。試험전날이라서긴장돼요。시험전날이라서긴장돼요진짜너무떨려서한마디도못할것같아진짜너무떨려서한마디도못할것같아진짜너무떨려서한마디도못할것같아はい、次はチェヨンさんのトークになります。진짜너무떨려서한마디도못할것같아요。マジで本当に、とっても震えて一言も言えなさそうですと話しています。はい、一言のこと、ハンマディ、ハンマディと話します。覚えてください。오늘엄마랑아빠랑언니가언니또왔어요그러니까조금긴장했습니다진짜너무떨려서한마디도못할것같아요今日覚えてほしい単語です。緊張する、긴장되다、긴장되다。震える、떨리다、떨리다。一言、한마디、한마디。緊張되다、緊張되다。떨리다、떨리다。한마디、한마디。メールマガを登録してくださった皆様に今日やった内容のテキストを配布しています。ぜひ登録してください。そして今日の内容いいと思ったらいいね。また、チャンネルの登録もよろしくお願いします。